やばい。今時間稼げたとこ失敗したな。やっぱりエイドで救出するべきだった。エイドリアンなんちゃって。まだ足は動く。こねたけど捻挫したけど動く。よし、もうロストしてないよね俺。走りやすそうでちょっときつい道。よいしょ。でいていていって、もう嫌だ。いて痛いよ。ゴツゴツコース痛い。もうクソうんこだ。よいしょ。なるほど、飛ぶのか。
15キロ。痛いよ、痛いよ、はい、痛いもう、滑りそうな感じだったもん。やっぱり下りで置いていかれるのね。いって
行ってもだいぶ離された。16キロかな、あと4キロ。あと4キロ。ああもうよいしょ。疲れです。見えた。ロードは自信があるんだけどな。足つりそうだ。
どっちだいて分かりにくいこれ。お疲れです。よいしょ。最後よし行くぞ。最後もう一人ぐらいいける。よし行ってまたこれだ。こっちでいいのかな。いてくそ、ちくしょう、ペースが落ちた。今の一撃で痛かった。痛いね。もうトレイルやめようかな。うわ危ねえ。どっち？こっちか。いける。
4分18秒ペース。あいえ。つらいです。うわーきついこれ。やだ怖い。この下りのスピードが出ますのでね、大丈夫でしょうか。
はい。ありがとうございました。お疲れ様でした。経験番号296番、高井純一さん、ゴール。